第6回部下とのコミュニケーションにコーチングとティーチングを使い分ける。皆さんはコーチングとティーチングの違いはお分かりになりますでしょうか。簡単に説明しますと、コーチングとは相手に教えるのではなく、質問をすることによって気づきを与え、目標達成に向け自発的な行動を促す方法で、ティーチングはその名の通り技術や知識を教えることです。部下や選手を指導するときはこのコーチングとティーチングの両方を使う必要があります。しかし日本ではコーチングにあまり馴染みがないため、コーチングを行っていないリーダーが多いのが現実です。部下教育にコーチングを導入することは強力な組織を構築する手段でもありますので、ぜひ取り入れてみてはいかがですか。コーチングに関する書籍は多数出版されていますので、そちらをご覧ください。今日はここまでです。第7回は部下とのコミュニケーション3、叱り方をマスターするです。それではまた。